はい、どうも皆さんこんにちは。本日はね、ファーミングシミュレーター22をやっていきますが、前々回の動画かな、それに引き続きですね、本日も、マップレビューというかね、マップ紹介動画やっていきたいと思います。本日第2弾のマップはですね、ユーロピアンカントリーサイドというこちらのマップになります。はい、なんとなくね、まあヨーロッパですよね。ヨーロピアンってまあヨーロッパであるということがあります。まあ僕もね、初見ですのでね、皆さんと一緒に見ていければなと思います。はい、まずはまあこんな感じだね。街の中に最初はリスポンスみたいですね。おお、いい感じですね。あい、なんか前回のマップに似てるね、感覚はね。まあそれよりはね、明らかにでかいんで。はい、じゃあまずはね、まずはこちらのマップからね、見ていきましょう。まあどんなマップかと言いますとですね、これですね。はい、まあ現在いるのはここの位置になります。で、今はね、あの最初の一番左のモードでやってます。ちょっと毎回名前忘れたね。はい、初心者農業だけ、初心者ファーマーは、ね、違うな、忘れましたけど、まあその一番左のやつですね。多分だからいろいろ機械とかも買ってある状況だと思います。で、まずスペックというかね、このマップの説明です。まずですね、こちらのマップの、名前がユーロピアンカントリーサイドというマップです。こちらは公式モッドハブで出ているモッドになります。バージョンが 1.0.0.1 です。で、容量ですね、こちらが 258.21MB ですね。だから前回のマップに比べるとね、かなり重たいマップとなっています。で、48の畑があります。で、購入可能な場所は60個だそうです。で、こちらね、クロスプレイには対応しております。はい、じゃあね、次建物類ちょっと見ていこうかなと思います。はい、まず荷卸し場ですね。荷卸し場はこちらにね、バイオマスプラントもありますし、家畜競り市場、オーベイロン、なぜかここにオーベイロンが登場してますね。穀物エレベーター、それからレストラン、ファーマーズマーケット、ファーマーズフードレストラン、スーパーマーケット、ピッツェリアで、石ですね。なんて言うんだろうこれ、まあ破砕機ですね、石の。それからお土産屋、農夫の庭。これ見る感じ、あの公式で出てる感じの同じのがね、出てきたような感じですね。まあこれがファーマー、多分これはね、多分共有サイドということだと思います。はい、そして水見舞いになりますね。まあこれは多分ね、ここはもともと買ってある場所です。はい、そして、給水タンク、石灰ステーション、ガソリンスタンド、石灰ステーション、こちらね、石灰ステーションは2つあるということです。生産場所ですね、こちらは多分もともと建てたり、あのモードによってね、買うと思います。製材所、穀物工場、ぶどう加工工場、テイラーショップ、乳業工場、チーズ屋、フロマージュドルーン、木工所、宝石工場、精油工場、工場、シリアル工場、木工所、パン屋、野原っていうね、ところがあるみたいですよ。まあこう見る限りね、これもあの公式と同じような感じですね。パン屋、野原はあんまりあったかどうかは分かりませんけどね。続いて家畜ですが、家畜はね、ここに、まあこれは多分最初のオプションで鶏小屋が建っているというだけですね。でも最初ね、違うモードでやったらもしかしたら建っていない可能性もあります。それからその他になります。これはね、一番左のモードでやった場合は農場の母屋ですね。それからこちらが家畜市場、オーベーロン、これは多分ね、家畜商だと思います。これ家畜を売ることもできるので、さっきのね、荷卸し場にも登場したというわけです。で、こちらには農機具販売店という形ですね。はい、それではね、最初から持っている、機械、そして今ね、多分購入されている場所がこちらになります。このね、4補助と1つの敷地になってますので、こちらの方に向かっていこうかなと思います。で、今気づいたんですけど、これすげえ汚れてて、さっき近づいたね、ピックアップですね、多分。はい、これ僕の所有になってますね。なんか汚いですけど、きれいにしましょう。で、まずね、こちらがスーパーマーケットだったかな、違うな、なんだこれ、ドイツファールっぽいトラクターが飾ってあるけどね、ちょっと待ってくださいね、ここなんだろう。はい、ここは農機具販売店になりますね。はい、開けてみると
すごい、なんかすごい明るい。事務所がねしっかりあって、なんだこれ、あ、新聞広告、なんかよくわかんないものがありまして、あ、ここに車両を持ってきて修理することができるということか。へえ、ってことはここも貫通する、あ、直接でね、道路から入ってこれるみたいですよ。いいですね。多分これ上も上がれるよね。上がれますね。はい、こんな感じでね資材も置けると。いや、なかなか凝った作りになってますね。ここから出ることもできるという。なるほどね、なんかホームセンターみたいな、そんな感じですよね。でこっち行くと倉庫がね3つ置いてありまして、おお、乗れないけど、クロールのね古いハーベスターだな、これ結構昔の、現行じゃないね、結構古いクローネのハーベスターが置いてありました。はい、いいですね。ここはまあ特に何もすることはないみたいです。でこちらにはねドイツファールですね。これはドイツファールのなんだ、4シリーズなんかな、それがね置いてあります。これもね乗ることはできません。多分ここはねスーパーマーケットかな、 S マートって書いてますよね。多分スーパーマーケットになりますね、まあ、いちいちこれね、あの販売店はちょっと見ていきませんね。あのこのね、どこだろう、見た方がいいところ、ちょっとね家畜ショーだけちょっと見ていこうと思います。まあね、あのいちいち販売場所とか加工場所をねちょっと見てたらすごい時間かかりますんでね。おっと、ここにもなんか倉庫っぽいものがあるな。おお、あ、ここなんだ、ここ、ここミルクショップか、なんだこれ。おお、面白いな、あ、面白い面白い、トラックがオブジェクトとして置いてある。これ新しいですね。なんか今ここも工事してる。結構車両のなんだ、使えないけどオブジェクトみたいなのが結構ありますね。しかもところどころね、結構こういうね倉庫みたいなのがもう置いてあってね、なんかどうぞ自由に使ってくださいみたいな、まあ、そんな感じですよね。面白いな。ちょっとね周りドライブしながら行きますよ。で運転が下手くそなのはちょっと気にしないでください。あー、なるほど、こっちは多分もう行けないだろうね、行き止まりだ。あ、石か、ここはね石の捨てる場所ですね。捨てる場所というか売る場所。おお、なんだここ、ここにもなんか面白いオブジェクトがあるぞ。遊具みたいな感じ、面白いね。はいはいはい、結構ここ街とか凝って作られてますよね、まあ、僕も結構初見なんでね、そんなね、ちょっと間違ったこと言ってるかもしれないですけど、ちょっとすいません。お、ここ工事してる、まあ、ここ家畜ショーなんですけど、へえ、家畜ショーへの道が工事されて、ちょっと迂回路があります。こういうの面白いですよね、すごい面白い。おお、ここにもトラックで、家畜ショーがか、ここかちょっとオブジェクト多すぎじゃないかってくらいありますよね。これドイツファールの、これもコンバインじゃないですか。で、これ家畜ショーですね。ここはもう分かりやすい、自走式のねミキサー車が置いてありますよ。ミキサー車っていうか、まあミキサーですね、自動。いやー、すごい凝った作りになってますね。お、人も歩いてるし、あ、しかも結構こう高低差で山の中とかにも結構ありますね。人も普通に歩いてるし、にしてもこういう細かいオブジェクトがすごいな。お、ここにもトラクターがあるって、ここもなんかライバル農場的な感じですかね。乗れませんね、これは多分オブジェクトになってます。ドイツファール好きだね。はい、地図を見る限りこの変なオブジェクトのこっちを行くみたいですね。じゃあ変な看板もある。なんでここすごい道整備されてないんだろう、まあ、多分他に行き方何個かあるかと思うんですけど、ん、あれ、ここに橋あったよね。おお、ここにもコンバインが、ここもドイツワールだ。ここ突っ切っていきますね。はい、ここ多分ね他に行き方があるね。これそうするとこういう風にね、あれ完全に簡易的なところですよね。はい、そしてここはねバイオガスプラントですね。ちょっとバイオガスプラントもちょっと見ていきますか。こっちかな、すごいな。確かに小さい機械じゃないとここもきついかもしれないな。
あ、ここですね。ここ行くと大きいゲートがあった。開くの早いな。おお、まずここで、お、鹿だ。重量を計算するとね、この車重いな。24トンもある。え、違うな、 2トンぐらいか。そしてこっち行くと、おーいいね、バイオマスプラント。そしてバンカーサイロだね。はい、バンカーサイロがありましての、ん、なんだここ。まあ現在ここなんですけど、あー、貯水タンクとバイオマスプラントが一緒になってる感じ。多分そうですよね。おー、今気づいたけどこの鉄塔でかいな。あ、そうですね、この奥側にここに貯水タンクがあるという形です。ここなんだろうね、ここはなんだろう、多分ここもなんかこっから入れんのかな、あん中に。多分そうですね、さっきこっちから来た方曲がったり回りが良かったのか、全然気にしなかったから曲がんなかったよ。なかなか運転技術が必要だぞここ。はい、そしてね、ここが家に着きました。で、持ってる畑はそこのね4枚になりますね。はい、ここです。そこと、こことここと、ここですね。そしてこっちの敷地を持ってるといいね。上に電線が取ってる、なんかここだけは近代的な感じ。なんかでもありそうだよな、日本にもこういうところは。はい、で入り口にはねこういうことです。ここまず開けて入るのかな。そうするとねこういう感じで、おお、機械たちがいっぱいいる。なんか汚いな、全体的に機械が汚いですね。ちょっとまあこの車ここに止めさせてもらってね。はい、ちょっとよく見ていきましょう。まずここにタンクですね、タンクがあって、ここに大型グリーンハウスがもう最初からありますと。でここには、サイロですね、サイロがあって、クラースの、トレーラー、そして石灰散布のやつに、あとはこれあれですね、藁集めるやつ、それから除草剤散布機に発出機で、こっちにはカルチベーダーで、こっちが、リバーシブルプラーですね。でここにカッタートレーラーがありますね。でここはなんだ、あ、ここ鳥小屋だ。お、鳥最初から飼ってんのか。あー、なるほど、オンドリが1匹とニワトリが99匹最初から飼っている状態でした。まさかの、まさかのですよ。僕あんま鳥飼わないんでよくわかんないんですけどね、そういうことってあるんですか。なんだここ開いた。おー、なるほど。おお、ドア開けってそういうこと。おお、違う、電気のつけ方がわかんないんですけど、多分これだと思うんですよ。どう見ても LED って書いてますもんね。なぜかここが開いたりしまったりしたんですけどね。おお、ニワトリこっちまでできる。まあ多分電気はつくと思いますよ、蛍光灯みたいなのがありますんで。あ、 LED か、いいですね。それからここも電気はつきますと。電気のスイッチどこだろう。俺電気って普通に R 押せばつくんじゃないのかな、つかないか。あ、夜になったら勝手につく感じかな。でも結構これ高いノーキングが立ってますね。あ、ここにもね、なんか使い古されたようなね感じになってますけど、実際にねこれよ、この機械車両の部分を見てみるとですね、使われてないんですよね、なぜか汚れてますね。はい、そしてここにもね室内用の倉庫、そこにあるとまずね、ドイツファールのコンバイン、それからバルトラのねやつですね。もう一瞬クラスでしょ、もうこれ完全にクラスカラーですよね。これクラスに見えたもん一瞬。クラスカラーのバリオ、G135、 そしてこっちには本物のクラスですね、クラスのアリオンの660が置いてあるという形ですね。そして、こっちには、おー、コンバイン用のトウモロコシとかのアタッチメント、そして、フロントローダー、パレットホーク、バケット、あとウェイトが2つですね。どっちもクラスかな。でこっちはね、あ、電気ついたぞ。ってことはこっちも、あ、つきましたね、明るい明るい。でここにはね燃料タンク、お、5000リットルもう最初から入っている。そしてここ開けると何も入ってない。ここに本当は車を、まあ、止めたりするんでしょうね。でここに家があって、あ、ここにね、なんと牽引用のね運搬トレーラーもついていると。なかなかですね。おお、こんなこと、こんなことある。ここにね液体肥料、そして
液体肥料、除草剤で大袋、石灰、種、固形肥料、これが最初から買ったのか、なかなかレアだな、ここだってこう車両の修理工場だぞ、ここ車両の整備場バグってんじゃん、これ認識するんだ、これ初めて知った初めて知りましたよ、これ認識するんだ、パレット置いても、へえ面白いですね。じゃあちょっと全体像をね上から見てみましょうか。ちょっと右サイドの方にねちょっといろいろ出てますけど気にしないでください。ちょっとね画面になんかカメラのマークみたいなのありますけど、ちょっとそこは気にしないでください。まずそこに大型の、あーこれでいいか、大型のね、ハウス、そしてここに母屋があって、そこにサイロですね。でここに、鶏舎があって、ここが大きな機械倉庫ですね。でそちらに4つね自分の畑があります。で上には送電線がね通っているという作りになってます。なかなかね僕こういう環境好きなんですよね。はい、してまあちょっとここ開けてねちょっと見てみますか、せっかくなんで。まあこのクラースバリオみたいなのでね行きましょう。ちょっと洗車してね、なんでこんな汚いんだろう、これあんまバリオ使わないんですけどね。ウィンカンがおしゃれだね。はい、でまずここにね、まあこっちからも自分の畑には来れますよということですね。すごいね自分の畑と高低差があってね面白いですね。はい、そしてこっちも僕たちというか、まあ、自分たちの畑でね、ここにねちょっとした農道みたいなのがありますんで、まあ、ね、アクセスも楽かなと思います。あ、まああと気になるのはあれですよね、まあ、畑がどのぐらいの値段なのかって言いますと、まあ大体ねすごくお手軽なです。もうここも買います、ここも買います。すごいね、だいたい今5万から10万ぐらいっていうところが相場なのかなと思います。まあここが一番高いのかな。はい、ということでね、本日はこちらのねユーロピアンカントリーサイドというマップのねレビューをしてまいりました。ちょっと僕もね初見でね、まあ前回も初見で見ながら説明したんですけど、初見なんでちょっとね、なかなか説明が分かりづらいことがあるかと思いましたが、こちらはねクロスプレイ対応してますので、おそらく全機種、公式モッドハブからダウンロードすることができると思います。もっとね詳細、気になる方はぜひ自分でもね、遊んでみてください。それでは最後までご視聴ありがとうございました。コメント、チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。それではまた次回の動画または配信でお会いしましょう。バイバイ。